ルが再開じゃ。いろんなことをやっておると旬を逃すのじゃが、今回も新レジェンドを進めていくぞ。使用キャラはもちろんレベル40以下じゃ。この縛りゆえ攻略に時間がかかるのじゃが、ガオのやつここまで難しくなるとは思わなかったじゃろうな。でも攻略は進めていくぞ。ステージ見ただけでゾンビが出るとわかるわけじゃが、ステージ名からは全く想像もつかぬな。呪いを受けてもキラーは刺さるから安心じゃ。自力の高いゾンビキラーが有利じゃが、最初は恒例の至近の準備。ゾンビ相手でと左打ちは無理じゃが、ここまで来ると市販でも抑えきれぬか。ニャンマを使って液体ずつ処理、復活するスピードを活かしてお金の準備じゃ。キラーが刺さるなら猫クマン剣も使うぞ。棺犬がいいほど現れたので、復活の速さとキラー以外倒せないのを利用して、都配へ先行した奴らはグランドンに頼らざるを得ぬわな。あとキャベロン対策にサルカミを入れておるが、射程が僅差なのと攻撃発生に時間がかかるから、難しいという課題からは逃れられぬ。ゾンビってだけで鬱になるというのに、新レジェンドクリアって本当にできるのかの。サルカミも早めに出すぞ。やられた場合再登場がしやすいように時間をかけるためじゃ。当然ゾンビしか出てこぬからエンジェル砲が使えるぞ。棺犬にはギリギリまで頑張ってもらって。さあ本番じゃ。五輪、ジュとミニアンデッドサイクロンが先行したのを確認したら、エンジェル砲で掘り起こすぞ。スカルボクサーが結構厄介じゃが、どうにかしてサルカミを死守。できるだけキラーで倒して効率化を優先じゃ。働き猫のレベルは5で止めておくぞ。むやみに上げると資金そのものがなくなるんじゃ。呪いのタイミングもあるができるだけダメージを与えて、最後にキラーが刺さればどうにかなる。キャベロンをできるだけ近づけさせないように注意して、たった1しか変わらぬ射程でキャベロンを攻撃。それ以前に数がさすがに多いの。ベビーカーズは体力とノックバック数が優秀なので採用。先行したゾンビ軍団にサルカミはやられたが、グランドンで数量限定特別ゾンビを先に倒してもらうぞ。アイアンウォーズは場持ちがいいのが特徴じゃが、射程はそんなにいいものではない。呪い砲を考えたらアルマゲドンの方が優秀かもしれぬが、ひょっとしてこれは、いや、エンジェル砲で倒せなかったの。今はスカルボクサーを倒すことを考えよう。ミニアンデッドサイクロンがしつこいが妨害はできぬ。運よくグランドンに引っかかればいいのじゃが。これだけおるとどのゾンビを倒したのかわからぬ。ニャンマと猫クマン剣に任せて、ベビーカーズでゴリラどもをなんとかするぞ。感知射程を利用してガネーシャでキャベロンにダメージを与え、他のゾンビは出せるキャラ総動員で対処するぞ。結構追い詰められてはおるが、資金は十分にあるで安心じゃ。レベルが低い状態での攻略は困難じゃが、攻撃力と体力以外は同じという特性を活かして、さすがにその差は大きいか。まだ対処法はあるぞ。壁3枚に猫クマン剣。大型の再生産までには時間がかかるが乗り越えられる。ここまで追い詰められたら負けると思うじゃろ。じゃがピンチを乗り越えてこそ攻略者、グランドンを再出撃させて逆転じゃ。出せる大型は遠慮なしに出すぞ。この位置なら呪いは受けぬから特性を活かせる。一気に使った資金はすぐさま取り戻すぞ。皆はアイアンウォーズの中で何が好きかの。どれか一つなんて選べぬよの。厄介な敵に対しては攻撃発生と滅法強いを選択したら間違いはないぞ。今度こそキャベロン倒したぞ。棺犬は数が多いのが厄介じゃが、スリラーの次に倒しやすいからなんとかなるぞ。資金が入ったら回していかなくては利益が出ぬ。抑えても確定した資金は得られぬのじゃ。邪魔をする棺犬を攻撃しておるがしぶといの。もう勝ったも同然なんじゃから先に進ませてたも。肝心のグランドンがかなり置いてきぼりされておるが、数さえ出せばなんとでもなる。さあ呪いの洗礼を受けるが、キラーさえあれば倒せるくらいの敵しか残っておらぬ。ここからニャンマの仕事じゃ。できれば攻撃力上昇が理想じゃが、ゾンビ相手だと難しいので我慢。2体目のニャンマが追いついたら攻略はなんとかなる。その前に決着がついてしまったがの。ご視聴いただきありがとうございました。また見るのじゃぞ。にゃーはっはっは、素晴らしい。